ノクト、あのさあのさ、何か写真で撮ってほしいリクエストない？エマのまま好きなように撮ってくれ。そっか、わかりました。
ここ車用品が多くて好きなんだ。ああ、お前機械に強いもんな。買い物でもするか。北斗、来ねえのか。終わったよ。大事に乗ってよね。準備はできているか。あ、行こうか。
日が暮れてきたな。ノクト、そろそろ今夜の宿泊場所を決めてくれ。賛成。ノクト、夜のドライブは危険だ。一度町に戻らないか。確かに今の俺たちなら切り抜けられるか。気を緩めず行こう。知らねえが関わりたくねえな。さっさと行くぞ。やばそうな気がする。心配ない。全力で倒しに行け。まず頼むぞ。行くぞ。了解だ。
まずい状況か。考えろ。ナイスクロスだ。ウリイグニスじゃない。ほら、あいつの体力の底が見えてきた。しまった、終わらすぞ。本気出せよ。あ、倒すのみだな。やってやる。したからな。準備。ノクト、上見て、ニフル軍だよ。サンキュー。油断禁物ってね。準備はできているか。あ、行こうか。うわ、マジであれと戦う。行くしかねえか。
時間じゃねえぞ。死ぬかと思ったよ。どれ？いや、いや、よ、はい、いや。俺たち頑張ったよね。おう、よくやったんじゃねえか。マジで厳しかった。じゃあ休もうぜ。
よし。よく来たな。ここがクローズネストの本店だよ。血の気の多い子たちだ。任せたぞ。いいだろう。どんな情報が欲しいんだ。何をご所望かな。お気をつけて。あいつらだな。遠くから来たなら、うちで休んでいかないかい。何してんの。なんとなくぼーっとしてた。ふーん、そっか。今日もいろいろあったよな。だね。でも毎日楽しいよ。死にかけたりするけど楽しい。まさかこんな状況になるとか、一緒に旅できるとか思ってなかったよ。そうだよな。俺だっていつ知り合ったんだっけ。高校だから、5年。まあ知ったのはもっと前だけどな。あれ小学校か。え、なんで覚えてんの。あんなに見られてたら覚えるわ。うわっ、はっはっはあれはいろいろと理由がですね。なのに高校の入学式で初めましてとか言ってたな。あれすっげえ意を決して話しかけたんだって。なんか懐かしい。普通に声かけてこいよ。そうやって簡単に言うけどさ、ノクトにはきっとわかんないよ。あの時俺ごめん、やっぱ何でもない。なんだよ、気になるだろう。だよね。俺昔自分から全然話せなくてさ、その友達って呼べるような友達もいなくて、いつも一人だったし、自分には何の価値もないかもって思っちゃったりしてさ。そん
なこと思ってたのか。みんな今の俺を見て調子いいとか社交的とか思うかもしれないけど、コンプレックスの塊みたいなやつで、本当は全然違うんだよね。ずっとみんなに追いつかなきゃって思ってて、俺だけ一般人だし、みんなみたいに強くもないし、人ともうまく話せなかったから、グラディオなんて本当に別次元の人って感じに見えたし、イグニスみたいに頭良かったり料理うまくないし、でもみんなと話してると楽しくてそんなこと忘れちゃってさ。けどふと我に返るとみんなとは違うんだって怖くなって、だからこれでも毎日必死についていこうって思ってて。そっか、でもお前はそのままでいいと思う。え、今のままでいいってこと？そうですが、何か？あ、いや、なんか変なこと言ってごめん。大体俺がつるんでるやつに役に立たないやつなんているわけねえ。え、なんでキレてんの？ありがとう。はあ、なんかすっきりした。なんだそれ。よし、このまま俺ができること全力で頑張ってみるよ。ああ、頼むわ。そろそろ行くか。エグニス、もう行くぞ。すぐ行く。おっさき。
ありがとな。ひと狩りいった。決まってよかったな。頼むな。やるか。くらえ。ちょうどいい練習相手じゃねえか、プロンポ。知らなければ。こっちだよ。グラディオ。おや。おや。遅い。ロッド、外すなよ。はい。エグニス、指示。チェッ。てめえ。てめえ。うわ、手が震えてきた。ダン。はっ。はっ。
ちろん。てめえ、ロッド、近すぎだ。距離を取れ。てや。行け。容赦はしない。無事だな。はいはい。行くぞ。よろしく。
てそれて休もうぜ。おかえり。ケニーも待ってたよ。ご苦労様。うちへは料理を食べに？それともどこかに行く途中かな。そいつにするんだろ。最高の結果になるといいね。